水、それは命の源。地球、そして私たち人間の実にその約7割を占める水は命を育む尊い資源。あらゆる生命にとって必要不可欠な存在である水はまさに命そのもの。蛇口をひねれば当たり前のように水がこぼれ落ちる現代の日本。しかし、そんな現代の日本においてそうではない暮らしがとある山奥に存在することを皆さんはご存知だろうか。今日はそんな命の水をめぐって必死にあがく一人の男の暮らしをお見せしよう。どうも、モノキトです。謎にドキュメンタリー風にね始めてしまいましたが、今回のね動画を一言で言ってしまうとね、水源地掃除です。まず我が家のお水のインフラのシステムなんですけれど、水道水ではなくて山のね谷水から水を引いて使ってます。この山小屋から約400メートル、上手に登っていったところに水源地があって、そこからね山の傾斜をね、使って、引いてきてます。今7月入ったんですが、まだまだ梅雨空が続いていて、雨がね降ると水源地に砂利だったり泥だったりが、一緒にこう流れてきてしまって、でそれが詰まりの原因になって蛇口からねお水が出なくなるっていうことがよくあります。で年に数回、水の取り込み口であるその水源地をね掃除しに行って、お水のインフラの、ね、整備というかメンテナンスをして、なんとかね暮らしているという状況です。もう数日前からねもうお水がね全く出ないわけではないんですけど、いつもの蛇口から出る量のどうだろう 20% ぐらいしか出てないというか、もうちょろちょろちょろっとしか水が今出てない状況で、かなり不便なんで、まずはその蛇口部分をちょっと簡単に修理というか、メンテナンスして、まだ今年に入ってまだ一度も水源地の掃除をしてないんで、それをねこの動画の中でやってしまおうと思います。はい、台所に来ました。問題の蛇口がこれなんですけれど、お水を出すと、出なくはないんですけど、こんな感じでね、今これがマックスみたいな感じになっちゃってます。おそらくこの管の中のどこかが詰まってるっていうことなんで、ちょっとここはね軽くばらして、ちょっと修理してみます。でここなんですけど、ここを半時計回りに目いっぱい回すと、ここが一番開放状態になってお水がいっぱい出ます。ここをねちょっとクリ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 するとお水が結構出たりもすることがあるんで、一回やってみます。あ、詰まりとりあえず簡単に詰まりが取れました。ああよかったよかった。ああめっちゃ来てる。ちょっと小石じゃないですけど、やっぱりちょっとゴミがね出てきました。こいつが詰まりの原因でした。はい、てことでマイナスドライバーでねちょっと動かしただけでね詰まりが取れちゃいました。僕的にはねかなりありがたいんですけど、動画的にはうんって感じでしたけど、よかったです。じゃあね今から水源地の方を清掃行ってきます。水源地までのホースなんですけど、途中何箇所かにねエア抜き用の穴が開けてあります。釘でね穴開けてやって、釘が刺さってる状態ですね。でそれを、道すがら抜いていきます。そうしないと空気が中で、溜まっちゃうと、その空気圧でね水がね流れてこなくなっちゃうんで、あらかじめエアを抜いた状態で清掃して、でまた清掃が終わったらエア抜き用の穴のところにまた釘を刺して穴を塞いでいくと。じゃあ早速外に行ってみましょう。この辺に作ったんですよね。あれどこだろう。あ、あったあった。じゃあちょっと抜いてみます。よいしょ。お、はい、こうやってねちょっと何箇所かエア抜きをしながら行ってみます。この辺りに釘を、あったあった。釘はね後からまた刺すんで分かりやすいところ置いておきます。はい、ここ、はーい。あったあった。
よし。この辺りあった。よし、 OK。 はい、到着です。こっからね、うちは水を取ってます。もう今もう何も見えないぐらい砂で覆われてますけど、あの下に水の、ね、取り組み用のホースが埋まってます。あの奥からね、水が染み出てます。ここをね、今から全部かき出すんですけど、かき出すとそのゴミというかね、砂利が全部ホースの中に入っちゃうんで、ホースは抜きます。冷たい。ざっくりと、砂利や泥をね、取ってみました。こういう泥がね、溜まってました。うっすらとね、ここにでかい石が見えてきましたね。で、この石の下にね、ホースが埋まってます。よいしょ、よいしょ、よし。この黒とオレンジのこの蛇腹っぽいこのホースがフィルターになってて、細かい砂利とかね、泥がこの中に入らないようにね、細かく穴が開いてます。はい、じゃあね、だいたい掃除終わったんで、濁りが取れるのをちょっと待ちます。はい、だいぶね、綺麗になったと思います。じゃあこの蛇腹がね、このままにしておくと水の表面から出ちゃってるんで、さっきのね、大きい石で重しをしていきます。はい、こんな感じで重しを乗せたんですけど、あまりホースが、地面の底に行き過ぎると砂利が入っちゃうし、上過ぎると水面に浮かんでるね、葉っぱとかいろんなゴミがたまに入っちゃうんで、ちょうどね、中間ぐらい狙ってます。じゃあある程度水の濁りもね、取れたんで、ホースをつないでいきます。よいしょ、 OK。 これでね、水源地掃除の方は終わりです。はい、びしょびしょになりましたけど、なんとか終わりました。じゃあここからね、また山小屋の方に戻っていく、道すがら、さっきエア抜き用にね、開いた、釘のところをね、閉じていきます。帰ってきました。じゃあ早速、水がちゃんと出るか確かめていきます。よいしょ、かなりエアーが抜けてきてますね。もう少ししたらね、これは収まって通常に戻るんですけど、若干濁ってるかな。かなりね、濁りがありますね。掃除したてはね、細かい泥とかそういうのが、巻き上がるんで、どうしてもホースの中入っちゃうんで、しばらくね、こういう風に流しっぱなしにしときます。そうするとね、だんだん濁りも取れてくるんで。ってことで全工程終了しました。疲れました。まあ、水源地の掃除を終わった後にしばらくはね、また蛇口の方から泥とか砂利とか葉っぱのカスとかがね、どうしても流れてきちゃって、それが原因でまた蛇口が詰まって、でそれをまた蛇口の分解清掃するとかね、
結構その清掃した後も割とやることがあるんですけど、今回は、割と軽症だったというか、ちょっと水は濁りはしたんですけど、またすぐ復活して、いい感じでした。多分清掃をしなさすぎて、蛇腹のところに砂利がきれいにこう埋まってて、細かいゴミがもう入ってこなかったんですね。多分砂利フィルターみたいな感じになってたかもしれないですね、はい。まあ、でも無事ね、水が出てよかったです。もうね、水が出なくなると本当にしんどくて、まあ、特にエアがね、エア抜きがちゃんとできてないと本当に水戻ってこないんで、結構めんどくさい時はもう蛇口からね全く水が出ないっていう状況で水源地に行ってみると、もう取り込み口のところからも水が完全に出てない時があるんですね。ないしはホースが外れちゃっててね、その場合はもうホースの中がほとんど空気っていう状況があって、その時にいくら出元のね水の勢いが強くても全然その空気圧に勝てなくて水が流れてこないんですよね。移住したての頃はそのエアを抜くっていうことを知らなくて、水源地の掃除をしてそのまま水を流したんですけど、もう1日経っても2日経っても水が降りてこなくて、でその時台風だったかな、かなりもう鉄砲水みたいな勢いの水だったんですけど、それでも空気を押せないんですね。でエア抜きの方法をね、村の方から教えていただいて、釘で何箇所かに穴を開けるっていう方法を取ったら、かなりね短い時間で蛇口までね水が到達するようになりました。まあ、本当ならね、ちゃんとそのエア抜き用のなんかジョイントみたいなのがあって、水道工事用のねパイレンだったっけな、モンキーレンチのでかいバージョンっていうか、でそれでちゃんとねその部分を緩めてエアを抜くっていうパーツもあるんですけど、結構村の方もね、もうああいう感じで釘でインスタントにやっちゃうって人も多くて、まあ、僕はあのやり方でねやってます。今はまあ7月なんですけど、今時期はねそこまで寒くないんで、まあ谷水はむちゃくちゃ冷たいっちゃ冷たいんですけど、びしょ濡れになってもね、まあ、そこまで大丈夫なんですけど、これがね春先だったり秋冬になると本当にもう手がかじかんじゃって、地獄のようなね寒さの中ね、水源地のね亀の中に手を突っ込んでやるのはねもうかなりきついんですけど、まあでもその分ね美味しい水がねこう際限なく飲めて、水道代もタダっていうところでね、いいところも悪いところもあるんですけれど、僕気に入ってます。かなりね綺麗なお水で、味もねすごく美味しいと自分では思ってるんですけれど、村の方に聞いてもね、そういう谷水はそのまま直接はあんまり飲まないみたいで、まあ、人によってはやっぱ煮沸させてから飲む方も見えるそうで、でも大体この辺に住んでる方は井戸水かな。まあ、なんで僕はその谷水から直接引いてるんで、まあ多分水質検査すると、まあ、大腸菌とかいろんな菌とかが多分うじゃうじゃいる可能性があるんですけど、僕は今んとこお腹壊したことないですね。はい、5年ぐらいここに住まわせてもらってるんで、まあそれでも体の方が最適化したっていうかね、まあでもお腹が敏感な人はあんまり生水をここでね飲むのはおすすめしないです。はい、まあ、僕はインド放浪中もねあっちで最終的に生水をそのまま飲んでた人間なんで、内臓は丈夫だと思います。はい、はい、という感じでね、今日の動画はね、僕も農機との水のインフラのね紹介と、まあ、メンテナンスの作業風景をお見せしました。頑張ってこれからもね生きていこうと思います。じゃあ今日の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。この動画がまた見てみたいなって思ってくださったら、グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。Twitter、Instagram もやってます。ぜひぜひフォローしてみてください。じゃあ次の動画でまたお会いしましょう。モノキトでした。ではでは。